これね、読んだ本の内容ってほとんど忘れちゃうんだよね。時々いるじゃん、推理小説でさ、この伏線は実は2章から貼られてたんだよみたいなのをすごい細かく覚えてる人で、その伏線をね、全部抜粋して伏線としての評価をね、点数につけてブログに書いてる人とかも多分いるでしょう。あとは作家の生い立ち、交友関係とかね、作品外のとこも調べないと気が済まない人、まあ、そういう人たちのね、話を見たり聞いたりするのは面白いし羨ましいなって思うんだけど、まあ、マニアとかオタクって言われる人もそうだよね、まあ、俺はつくづくそういう気質じゃないんだなって思うけど、まあ、それでもね、やっぱり覚えてる本っていうのはいくつかあって、でなんでその本を覚えてるかっていうと面白かったからなんだよね。この読後のさ、本を閉じた後のこの本やばっていうこの強烈なイメージ、これはね、なかなか忘れません。なんでこうどの本紹介しようかなって思ったり、この本おすすめだなって今俺が思う本っていうのは実は面白い本しかないんです。まあ、それがね、俺だけの話じゃなければいいなって思いますけど。というわけで今日は純文学の短編、志賀直哉、城崎にて。まあ、純文学はね、そんなにたくさんは読んでません。ただ一時期ものすごくハマって、大学時代かな、でその途中でね出会ったんだけど、まあこれをね読み終えた後しばらく放心状態だったね。ね、何ページだ ?24 から31。まあ、8ページ。8ページぐらいの作品なんだけど、これはね、すごかったね、本当に。びっくりしちゃった。で、文体と雰囲気の調和が完璧なんだよね。で、志賀直哉はね、電車に轢かれて怪我をしました。まあ、生きとんのかいっていうツッコミは置いときまして、やっぱりね、この本にも必然的に生と死みたいなものがテーマとして盛り込まれてきます。まあ別に難しいことは言ってないんだけどね。で、この作品のね、真ん中辺、しかしそれはいかにも静かだったっていう文章があります。これはね、しばらく経っても覚えてた文章だね。で、その次の段落にもね、その静かさを自分は書きたいと思ったみたいなことがあるんですけど、このね、まあしかしそれはいかにも静かだった、この文章にね、この一文にね、こうぐーっと作品全体が集約していくみたいな、そんなイメージを持ってます。で、まあここにある通りものすごく静かな作品です。音がね全然ないんだよね。まあ、怪我の療養中に一人で周囲の景色を見て回ったっていうだけの話なんですけど、これはねすごい、まあ、8ページなんでね、これは読んでほしいなって思うけど、で志賀直哉の話はね、実はこれしかできません。まあ、これ小僧の神様も入ってるんだけど、で小僧の神様も読んでます。で面白かったはずなんだけど全然覚えてません。で、長編のね、暗夜航路、その後読んだはずなんだけど、あれはね、退屈すぎて、途中で読むのやめました。まぁ、ちょっと読む時期が悪かったね。もうちょっとね、純文学に慣れてからなら、だいぶ印象も違ったはずだけど。なんで、志賀直哉の話はここまで。というわけで、もう一個。読後になんじゃこりゃーが出た純文学短編、泉鏡花12、3話です。まあ、これもね、同じぐらいの時期に読んでると思うんで、まあ、読むのはだいぶ苦労したと思うんだよね。旧仮名遣い慣れてない、まあ、多分辞書を片手にじゃないと読めないなんて場面もあったでしょう。ただね、読んだ本が良かったね。これは、まあ、鏡花短編集岩波文庫なんですけど、これね、龍胆壇っていうね、小編集から始まります。まあだから2、3ページ、3、4ページかなで一編が終わるんで、これだから読めたなっていうのはあるね。で、まあ志賀直哉はね、俺にとっては城崎にての
一発屋なんですけど、京香は、まあ、好きな作家なんで、この後もいくつか読んでます。まあ、幻想文学が好きなんだよね、俺はね。よかった、読んで。まあでも今でも難しいけどね、読むのね。坂は急ならず長く回らねど、一つ作ればまた新たに現る。起伏あたかも大波のごとく打ち続けて、いつたんならむとも見えざりき。あまり見たれば一つ降りて登る坂のくぼみにつくばいし、手の飽きたるまま何ならむ、指持て土に書き始めぬ。さという字もできたり、くという字も書きたり、曲がりたるものすぐなるもの、心の赴くままに落書きしたり、しかなせる間にも、頬のあたり先に毒虫の触れたらむと覚ゆるが、しきりにかゆければ袖もて暇なくこすりぬ。こすり手はまた物書きなどせる、中に難しき字の一つ形よくできたるを姉に見せばやと思うに、にわかにその顔の見とうぞなりたる。まあちょっとやっぱり慣れないと難しいよね、これはね。でこれは龍胆壇の中の鎮守の社ですけど、もうちょっとね 2,3 番の方は読みやすいです。時代がどんぐらい違うのか分かんないけどね。で志賀直哉が城崎にてでとにかく静かな文章を書きましたけど、まあ京香はねリズムの人だなって思ってます。この時代で珍しいのか分かんないんだけど、まあ、とにかく点がね、かなり細かくつく人で、まあ、弾むように、もう歌だよね、もはやね。まあでもね、楽しいんだ、読んでて。もう本当に声に出して読みたい日本語だよね。で、京香っていうとね、荒野聖、草迷宮。まあ草迷宮はね、甲殻機動隊でオマージュされたりしてましたけど、やっぱり幻想、怪奇譚がメインになると思うんで、そういう意味ではちょっと異色かと思います、この 2,3 番は。一応ね、後半はね、スズメのお宿的な展開になるんだけど、前半のね、その庭に来たスズメをただめでるだけの描写がずっと続くんだけど、まあ言ってもそんなに長い作品じゃないけどね。もうここがね、珠玉ですよ。何度でも読みたい。全然鳥とか全然興味ないけどね、スズメ可愛いなって思っちゃうもんね。まあ、ちなみに京香をね男性だと知ったのはね、もうこれよりももっと後のことです。びっくりしたけどね。というわけですごいアバウトな話になっちゃったけど、ちょっと短めにしたかったんで、今回はこのぐらいに終わっとこうかな。まあ、純文学はね、いくつかまだ語りたい作品もあると思うんで、おいおい、おいおいというところでね、次は、足立鉄行こうかな、漫画家ですけども。というわけで、今日はここまで。